こいいな。こっちかはいいからこっちだね。すごいすごい。いいよいいよ。うん、こっち弱いからね、パレットがないから。はい、じゃあ行きますか。こいつらが君を殺せるかってそれはわからんよ。ただ君が私を奈落の上に積むのに君自身をしているなど安楽死を与える。安楽死だと生き残り明かされる事実より反抗にする方が良いわ。あ、来てる来てる、引っかかってますね。なるほど、回してる間に敵が押し寄せるってことね。あ、でもこっち姿聞いてるから気づいてない。いいよいいよ。お前にペットを与えよう。ちょっと避けるね。下にもエリアあるね。そうか、蒸発させたのはそういうことか。じゃあここ降りるってことかな。あ、飛び降りるんじゃなくてこれか。あ、スイッチ。これでライアンに追いつくってこと。タッカー使えないのもったいないな。うわぁ、ボス戦が近い感じ。家族や友人、愛する者たちから遠ざかられていてもなおこの場所を気に入っている君がいるようだ。なんか記憶がフラッシュバックするんですよね。だがその何かを特定できてはおらんだろう。そもそもさ、この主人公はさ、飛行機でこの辺飛んできたってことでしょ。何のために飛行機に乗ってたのか、まあ、家族に会うためとかかもしれないけど、降りてすぐに灯台に入って助けてくれたアトラスのために動いてるんだよね。どうなのかな。ん？あ、これで真ん中の機械が動くんだ。あ、違う、エレベーターか。これか。おお、わ、敵来そうだよね。おおおお、オーバーロードさせた、開いた。あ、戻ってきたんだ、ライアンのゲート。外したちょっと待って、こっちね。目に見える防壁を陥落させたところでお前に負ける私ではない。私の真の力は鋼や木に。ライアンはなんでアトラスをこんなに。ちょっと待って、敵対してるのかな。アトラスの家族を連れ去ったりとかさ、見えない。ちょっと頑張りすぎでしょ。いるね。あ、機械操ってたのかな。
書くのかな。よし、オッケーオッケー。ライアンの言葉を聞いていこうか。それが自然の摂理ということだよ。中央制御室。ライアンの執務室に行く。もうそろそろですよ。出会いますよ。あ、短い。ボス戦か。ボルトが優秀すぎますね。威力も高くて、遠距離も狙えて、弾も回収できるって。スナイパーライフルの弾を回収できる版だもんね、これ。狙えるんだもんね。あんま使ってないけど。お？嘘だらけの本にさえ、ライアン？真実を見つけられることがある。それはまさに万物の真実だろう。俺はライアン、ガキ大将。わかった。だが、これだけは知っておけ。君には大変失望した。君のお友達にも聞こえているかな？アトラスよ！私を殺しても、私の町を奪うことはできない。私の強さは、鋼と火にあらず。それは寄生虫には決して理解できない万物の真実。生き、そして死すとき。この町の王様がライアンだもんね。お？ちょっと待って、あのファイナルバトル前のさ、町みたいにいろいろ置いてあるよ。もう一つだけ話がある。我が子よ。我が子よ。自爆装置を仕掛けた。我が子よってのはアトラスとか僕のことを我が子よって言ってるわけじゃないもんね。まさかね。崩壊してる。早く行った方がいいのかな。ここ行けないね。じゃあ行きます。降りていいのかな。もう一歩見てる。完全にボス戦だよこれ。ライアンはさ、私を殺してもこの町は手に入らないぞみたいなこと言ってたよね。スーちゃん、なんで？スーちゃん洗脳したいわ一瞬で。改良段階ロット111。私はスーちゃん。クライアントは本店未来技術者。乳児は1歳。体重 26.3kg。今は19歳の健康体と同様の筋肉組織を持っている。まだ満足のいく結果ではないが。人体実験してたの？生まれたての赤子から。ちょっと待てよ、ライアンと戦うのなら人と戦う用の装備じゃないといけないよね。アンチパーソナルでいいのかな。暗いね。あ
暗殺者は最後の防御を切り抜け、いよいよ私を殺しに来たようだな。結局のところ、ライアン、人間と奴隷の違いとは何だ？金と権力か？いや、人間には選択することができるが、奴隷は従うのみだ。パターゴルフしてる。君は記憶があると思っているのだろう。農場、家族、飛行機、墜落事故、そして今、本当にその家族は存在していたのか？あの飛行機は墜落したのか？それともハイジャックにあったのか？強制着陸したのだ。いや、させられたのだ。どういうこと？人間以下の何者かによってだ。優しい主人の冷酷な命令があって、やっと動き出すことのできる徘徊者にな。殺しに来たのは人間か、それとも奴隷か？人間は選択し、奴隷は従うのみ。入るがいい。え？戦わないの？いや、待て。恐縮か。力のある言葉だな。聞き覚えがないか？恐縮だが、恐縮だけど、そこの恐縮だが、恐縮だ。来たね。恐縮だが、恐縮だ。アトラスさんが。恐縮だが、あいつをやってくれないか？言ってた。もう終わらせよう。恐縮だ。座ってくれ。え？恐縮だ。立ってくれ。足。止まれ。え？回る。催眠？人は選択し。恐縮という言葉を使われると催眠にかかるのかな？ライアン自身が人は選択できる。殺させるのか。奴隷は従うだけだ。でもこれライアンからすればさ、恐縮だがアトラスを殺してくれないかって言えば聞くんじゃないの？え？そうでしょう。急いでくれ。ライアンの遺伝子キーを奪うんだ。恐縮だが早くその機械に差し込んでくれ。アトラスまだ言ってるよ。あんたが黒幕か？そういうことなのか？うん、刺さってる。何かあるのかな。こんな時でも、あ、ちょっと待って、500ドルまでしか持てないんだ。え、嘘でしょ。4桁あるじゃん。4桁の数字、何あれ。フィルムだ。ここは何？書斎みたいなこと？執務室って書いてあったよね。書斎だね。何もないか。さすがにないか。ここから脱出と。自爆装置？そうか。
よく聞こえないな。なんかね、初めからね、アトラスさんの声ちっちゃいんだよね。フォンテイン、なんか名前出てたよね、フォンテインっていう名前が。ブランク、引っこ抜かないと。これが私が恐縮だと言えば犬のごとく吠えるよう遺伝子に組み込んだせいもあるとは思うが、だがそれでもやはり、まあいい。君がライアンから奪ってきた遺伝子キーをあの機械が処理しよう。スーチョンが育てた赤子はもしかしてこの主人公なのかな。君はいい友人だった。だがこうも言うだろう、ビジネスという今までよく使えてくれた。ライアンにもよろしく伝えといてくれ。ちょっとあの歴史が遅れてる。あ、開いた。あ、え、ちょ、出てる。リトルシスターだ。あ、そういうこと。一緒に逃げろってこと。あ、すごい、守らなきゃリトルシスターを。一緒に来て。どこ、ここ。え、あ、ちょっと落ちたよ今。騙された。いや、まさかそんなことはないよね。助けてくれたんだよね今。リトルシスターが来たってことは、テネンバウムさんが助けてくれたんだ。一瞬さ、今ライアンとの話が終わって振り返った時さ、あのリトルシスター見えた時さ、あのビッグダディ倒さなきゃって思っちゃった。え、生まれたところ。私の大切な子供たちを救ってくれてありがとう。あ、いっぱいいる。これもしかして僕が助けた子たちかな。少しだけ解いておいては今後は完全なコントロールはできないはず。だけど彼はまだ気に障るような指示を出してくることはできるわ。多いね、こうやって見ると、遊んでるとこ見るとね。やっぱりスーチョンが育てた子が僕なのか。洗脳解かなきゃいけないんだね。ダメダメ、この子たちのポテトチップ食べちゃうダメ。お、動く。なんだろうこれ、テネンバウムさんかな。まあまあ、テネンバウムさんがスタミナバーは、もしかしてさ、ハーベストしてたらダメなのかもね。ここに来れてなかったかもしれないよね。こういう言葉もなかったのかも。あ、リトルシスターしか通れない扉。ありがとう。あ、猫が死んでる。恐縮だがな。ビッグダディ。どうした、恐縮するからビッグダディに潰されてこいと言っているんだ。そうか、あの女が君の頭の中
で遊んでいるな。君がこれで踊ってくれなくても他にも方法はあるさ。コールドイエローだ。なんだ、まだ、え、最大次元しよう。すぐには止まらんさ。だがそんなに長続きもせんだろうがな。別の言葉を用意してたんだね、コードイエローっていう言葉を。それで自分の心臓を止めるみたいな。あなたは復讐ができるわ。そして彼の薄汚れの手からあの子たちを守れるわ。アトラスやるな。今まで命令しといて最後は消すつもりか。しかもね、自爆装置を起動させた途端に正体明かしたよね。もう始末するつもりで。ずるいよ。なになに、お金が持てない。間違った。まずね、目標はね、お金を使うこと。お金いっぱいで拾えなくなっちゃった。あ、タレットか。あった、お店。うん、これで今まで拾えなかった。え、何、時間制なの、もしかして。私の新しい友人がすぐに君を捕まえに行く。奴らが君を人思いにやってくれるのを楽しみにしているよ。グレネード銃ですか。撃ってるね、こっちも。じゃあそこに、いや、いいよ。この中はまずいね。危ない、一度目からいっぱい減ってた。ちょっと友情撃ってられないかもしれないこれ。やばいやばい、引っかかってる、引っかかってる、引っかかってる。えっ、やっちゃったかー。姿消せばいいのかな。いや、これやっぱ時間制だ。ここで12年間もやってきたんだ。長年虚偽の世界で生きてきてるんだから、そう簡単には抜けられん。あ、リトルシスター連れてる。めちゃくちゃ狙うの早くない？しゃあない、最後のグレネード。どうしたね。大丈夫、テネンバームさんのとこに送るから。大丈夫大丈夫。アダムは人間のあらゆる面を改善。ありがとう。性格の問題以外。あ、プレゼントもらえるっぽいね。魂を成長させるプラスミドがあるはずよ。きっとあなたの遺伝子に秘密が隠されている。子供に送る。あ、早っ。きっとあなたの助けになる。昼寝の時間、優しい天使。早いなこいつ。
早いな。待って、ダディ取ってなかったね。ロージうん、僕です。強化倉庫2だ。待望の入れ替えです。これでちょっと待ってね、欲しいのまず吟味してからだね。これはまず買います。最大値上げとくか。最大値減っちゃうけどね、フォンテインの呪いで。来る？かかれ。よし。いいよ、騙されてる、騙されてる。強いね。もう一回か。倒した？オッケー。で、三角だね。いいよ。ガチでやって、戦えるようになってきたよ。ありがとう。ありがとう。マシンがあるな。こっちは？開くんだ。スーちゃんの部屋を探す。ここじゃないのかな。怖いな。あ、でも部屋いっぱいあるな。パレットとかありそう。あ、カメラある。怪しいね、君。怪しいね。生きてるでしょ。来てない。ごめんなさい。下打ちしちゃってごめんなさい。フォンテインが姿を現してから手に入るものがすごいね、大盤振る舞いになった。なんで自由に戦える感じがしてすごい面白くなったね。さらにでも面白いんだけどね、縛りがなくなった感じ。あ、パパステーション。遠距離でクロスボウ、近距離でショットガンのこの2強の武器で戦いたい。俺らはね、逃げながら撃つとかだからダメージ向上はいいけど、まずこっちかな。お、武器2種の完全強化。スーちゃん、ここにスーちゃん入れた？本店に言われてもな。ちょっとスーちゃんの反対の家に入ります。あ、公園。待って待って、ここね、公園の住まいみたいなので、これね、公園とも戦うね、多分。この広さ、絶対戦うよ。公園いい人じゃないもん。ご機嫌ペーン。よし、逃げなさいよ。危ない。
公園か。倒したらあのアイテムもらえるのかな。片方しかもらえなかったから。あ、え、ごめんね。なるほど、ダンスしてたのを殺しちゃったから怒ったのかな。あ、来た来た。公園自身がフーディーニなのか。まさか。あらら、コウエンさん。コウエンさんだよね。サンダーコウエン。ごめんなさい。ちょっとあの、ヘッドショットが決まっちゃいました。あ、これじゃミューズの箱の鍵。アクアの箱の鍵もください。どっちも大好きなので。でもさ、コウエンさん、この広い部屋で戦うように、こんだけの部屋用意してくれてたんだよね。マンション借りて。ごめんなさいね。多分さ、コウエンはフーディーニだからさ、消えたり現れたりして、このいろんな部屋で戦えるように、なってたんだろうね、こういうとこも。何もないもんだから。とりあえず全部の部屋は確認しておかないとね。コウエンさんに失礼だもんね。何これ。そうか、コウエンはウサギさん大好きだったもんね。お、トロフィー出た。なんだ。ワンティンか。え、パワーステーション。グレランのダメージだね。ちょっとね、最大値減りすぎてるね。急がないと、本当に死んじゃうかもしれない。さすが芸術家だね。自分家のトイレに彫刻載せちゃうんだ。連中は俺を監視してる。常に息をつく暇もない。もう何もないよね。なんかトニックあたりもらえそうな気もしたけど。エレベーター、階段。で、こっちがスーちゃんの家と。このさ、透明になるスキルのおかげでさ、結構こうやって放置するの楽だよね。見つからないから。リロードもできるもん。ありがたいね。いるね。間違えた。オッケーオッケー。あっち怪しいな。そうでもないのか。今までずっと我々は進展し続けていると思っていたよ。我々の持つスキナーボックスや電気ショックとともに、なんという時間の無駄だったんだ。アダムに
行き着くまでは子供ですら手なずけることができなかったとはな。本店は子供のために記憶を与えた。その子の脳に植え付けるための歴史よね。子供は人間ではなくジュークボックスのようなものだった。奴の聴きたい音楽をいつも奏でる準備ができているようにしつけられたね。ないね。あ、プニック。再起ある発明。あ、クラフトか。各1個減少。あー、最低でも1個は必要か。でもこれ、クラフトするときだけつければいいね。うん。そうだよね。本店は今やラクシアでは都市伝説のようなものだ。それが手厚に権力を与えている。だがペテン師は裏を返してもペテン師だ。もちろん他のペテン師と違う内点もある。それはいつか自分が騙されるんじゃないかということだ。だから奴はロット192、つまり精神コントロールプラスミドの解毒剤を作らせたのだろう。お、これが欲しいのだ。プラスミドに精神をコントロールするのがあるんだね。何か裏があると思ってたのよ。スーちゃんはいつも何か秘密を隠していたわ。いつもね。彼はきっとロット192をアポルスクエア近くの彼の研究所に持っているはずよ。だけど前に内緒で持ち出したものが一つ、2階の自分の部屋に隠したの。それが何に使われる薬か。こっち撃ったよ。え、ちょっと待った。あれ？液体したものだっけ？ロケットはそういえば見てないね。うわ。もう。あ、またフォンテインね。まずいまずい。これはまずいよ。え、まずいよ。こっちか。もう死ぬとこだったよ。フォンテインちょっとずるいよ。何？いつの間にか戦ってた。強いやつか。あ、ちょっと待って。下打ちないで。まあ、いっか。なんだろう。0512、今度こそ。何も起きない。フォンティーの呪いが嫌だなぁ。え？リトルシスター。あ、リトルシスターなくなってるよ。ひどいなぁ。こいつがやったのか。なんかある。忘れたか。オナ44か。開くのか。私はこの子たちのために居場所を作ったけど、救世主はあなたよ。
あなたはどうするつもり？この町から敵を目の前にして一旦終了します。録画時間もね、2時間半ぐらいになっちゃったので結構やってるよね。ご視聴ありがとうございました。バイバイクマー。